賢者の選択リーダーズ。賢者の選択リーダーズ、ナビゲーターの宮川俊二です。白石美希です。今日のテーマはベンチャー企業です。はい、まあ、ベンチャーと言いますとね、はい、いつの時代も新しい技術で新しい事業、そして新しい時代を切り開いてきたわけですが、はい、白石さんはベンチャー企業というとどういう、うん、そうですね、最近ではやはりベンチャー企業といえば IT ですかね。あのインターネットが普及してから、はい、ネットでね買い物ができるようになったり、はい、何でもこうすぐに調べられたり、あとネットを通してこうお友達と、ね、つながることもできますから、はい、本当にスマホ一つで何でもできちゃう時代になってきます ね。 そうですね、社会が変わったということですね。はい、そこで今回はインターネット黎明期にいち早く IT の可能性に着目し、その後パーソナルメディアを活用した求人情報サイトのビジネス化に成功したある企業に着目したいと思います。かつて情報誌や無料求人誌など雑誌が中心だった求人情報、しかし現在ではスマートフォンやインターネットで手軽に探すことができる。そんな求人情報を中心に日本最大級の求人情報サイトとしてサービスを展開している企業がある。リーダー富田秀樹が率いるリップ株式会社。リップは1997年に創業、2015年度には社員数1000人を超え、売上は170億円に迫るなど、今や押しも押されもせぬ企業へと成長し続けている。そこで今回は IT ベンチャー企業として業界トップへの道を突き進むリーダー富田秀樹の決断と選択、その全容に迫る。本日のゲスト、リップ株式会社代表取締役社長兼 CEO の富田秀樹さんです。よろしくお願いいたします。よろしくお願いいたします。よろしくお願いいたします。早速なんですが、リップ株式会社、はい、一言で言いますとどのような特徴を持った会社なんですか？はい、夢とアイデアと情熱に満ちた会社です。当社の社名の由来がですね、はい、DIP ドリームアイデアパッション、はい、あの頭文字を取って名付けております。あ、そうなんですね。じゃあ富田社長の熱い思いが社名に込められているんですね。はい、ありがとうございます。今日じっくりお話を伺います。よろしくお願いいたします。よろしくお願いいたします。リップ株式会社代表取締役社長兼 CEO 富田秀樹は1966年愛知県で生まれる。1990年愛知学院大学卒業後、不動産会社に就職。転職後、他業界の営業経験を経て1997年リップ株式会社を設立、代表取締役社長に就任。2006年同社代表取締役社長兼 CEO に就任、現在に至る。あの富田社長のプロフィールを拝見いたしますと、はい、生まれも育ちも愛知県ということなんですけども、はい、小さい頃はどんなお子さんだったんですか？まあ、一言で言うと、はい、坊ちゃん。坊ちゃんですか？自分から言われました。ボンボンだったんですね。はい、まあ、父が実はベンチャー起業家で、はい、もう全くゼロから自分で会社を起こして、はい、で、まあ僕が3歳ぐらいの時までは本当に公団アパートのちっちゃい部屋に住んでたんですが、3歳の頃に引っ越しをして、もうお手伝いさん付きのまあ大きな家に住むことになってですね、でそこからもうかなり恵まれた環境では育ってきたと思うんですね。自らベンチャー企業を立ち上げ、会社を大きく発展させた父ひろしさん。富田はいずれは自分が父の会社を継ぐと思っていたという。大学卒業後、お父様の会社を継がれたんですか？はい、一度ですね、はい、あの就職をしまして、でまあ、途中から父の方にその、まあ、スクールをやろうと思うけど、はい、お前やらないかという話がありまして、うん、で、まあ、会社を辞めてその父と一緒に新しい事業を立ち上げから始めたんですね。父ひろしさんのもと、自らビジネスの世界へ足を踏み入れた富田。ここから
富田の波乱万丈のビジネスライフが始まった。番組では3つのキーワードで進行させていただきますが、はいはい、まず最初のキーワードは何でしょうか。はい、ピンチはチャンスです。はあ、ピンチはチャンス、このキーワードどんな意味があるんでしょうか。はい、父と一緒に会社を始めて、はい、すぐにバブルが弾けまして、はい、ね、まあ、あの父の資産っていってもゴルフの会員権とかですね、はい、そういったものが多かったものですから、もう瞬く間にですね、はい、父の資産が減ってって、うん、でもうほぼ自己破産っていうところまで行ってしまったんですね。はい、で、まあ、僕もその父ありきで事業を考えてたのが、はい、ある意味自分の力で生きていかなきゃいけないと、うん、そこが僕の人生の岐路っていうかですね、はい、転換期だったような気がしますね。あ、バブル崩壊後、父ひろしさんは会社を売却することを決定。買取先も決まり、経営者も変わるはずだったが、富田は新しいオーナーから経営を任せたいと依頼され、新たに経営を引き受けることになった。スクールはですね、はい、最初のその募集にすごくコストがかかる、広告費がかかるんですね。はい、で、最初にその募集してた時にはですね、授業料年間30万円で、はい、1人当たりの広告費が50万円かかっちゃうみたいなですね、そのぐらいの、はい、でそのコス、まあ、広告の効率をいかにしてあげるのかっていうのが、うん、まあ一番大変でしたし、まあ、それが一番その事業にとってのポイントだったんですね。うん、経営を任された富田は、同業他社や経営の本などからノウハウを学び、効率的な生徒募集を実践、英会話スクールの経営黒字化に成功した。その時に一番その、まあ、広告の効果が良かったのが、はい、名古屋にその国際センタービルっていうのがあったんですが、はい、そこに英会話スクールばっかり集まったパンフレットボックスみたいなのがあったんですね。はい、でそこにはやっぱり英会話習いたいっていう人が来て、はい、いろんなパンフレットを持って帰って、でそこから問い合わせをすると、うん、ね、こういうのがいろんなとこにあったらいいなって思ったんですね。うん、はあ、ただ現実的に考えた場合にやっぱり場所を取るじゃないですか。はい、でこれはなかなか難しいなと、うん、であればそういった端末、まあ、パソコンのような端末を置いて、はい、そこで選んで請求させるような仕組みを作ったら、うん、はい、見込み客を収集できるんじゃないかというふうに思いついたんですね。はあ、これからはそういった情報が売れる時代になるんだということを見越されたってことですね。そうですね、個人情報、同じ個人情報でもそういったセグメントすることによって価値が全然変わってくるんだと、はい、実際にうちのスクールに入りたいっていう人で50万円かかってたわけですから、はい、その個人情報を集めるのに、つまり広告効果を上げてですね、はい、スクールのためのアイデアではあったんですが、はい、まあ、このシステム自体はそのいろんな業界に当てはまるなと、うん、例えば結婚したい人の式場選びとかですね、はい、車を買いたい人の車選びとかですね、はい、まあ、いろんなそのカテゴリーのものを集めて、はい、で選ばせる、でこっち側にとってはその興味のある人の個人情報が集まるという形ですね。これはいろんな業界でできるなと、はい、でそれも事業としてやっていきたいというふうに思ったんですね。はい、当時としては画期的なアイデアである見込み客個人情報収集システム、このアイデアを事業化するために富田は独立を決意。しかし資金という大きな壁が立ちふさがった。いろいろ調べていくうちに、その無担保無保証で、はい、そのまあ、お金が借りれる、はい、そういう制度があるというので、うん、それが中小企業創造活動促進法っていう法律だったんですが、はい、でそこで、まあ、あのビジネスプランを出して、はい、その審査に通れば、はい、保証協会から、まあ、保証をしてもらえるということをして、うん、その、まあ、制度に申し込んだんですね。はい、
まあ、やっと半年ぐらい経って通してもらったんですね、はい、それで愛知県の保証協会に行ってですね、はい、その頃無担保無保証で2500万円借りれるというのがあってですね、はい、これでもうなんとかその事業を立ち上げれると思って、はい、その保証協会に行ったんですね、うん、でこういう、まあ、中小企業創造活動促進法の認定を取りましたと、はい、でこういうビジネスプランなんだと、ですからぜひその保証してくださいと言ったら分かりましたっていうこと で返事が返ってきたのが担保と保証人がないからダメですって返事だったんですね。でこれはおかしいと、はい、無担保無保証で借りるために一生懸命半年間その認定を取るために苦労してきたのが、はい、だったら意味がないじゃんと思ってですね、でその頃通産省に怒鳴り込みに行ったんですね。何の法律だと、ね、そうこの法律はおかしいじゃないかと、はいはい、そしたらまあ通産省の方の窓口の方もそれはおかしいと、はい、おかしいんだけどその融資をしろというもんじゃないんだと、うん、してもいいよという法律であって、うんはいはい、するかしないかはその県の保証協会が判断できるんだと、うん、だからしろということは言えないんだというお話だったんですよ。なかなかいろいろ逃げ道があるわけですね。抗議をしに通産省へ行かれた後結果どうだったんですか。じゃあどうすればいいんですかっていう話をしている中で、そのただこれは法律だから愛知県がダメでも他の都道府県だったら OK っていうこともあるよと、はいうんいうことを教えてもらったんですね、はい、そうするともう愛知県ではノーだったものですから、うん、だったらもう他の都道府県で認定を取るしかないとお金を借りるしかないというふうに思ってですね、もうここで、はい、じゃあもう名古屋を出ようというふうに決意をしたんですね。私も NHK 名古屋にいたんですけども、なかなか名古屋ってちょうどいい規模なもんですから、はい、なかなかこう出にくいところなんですね。大きな田舎とも言われますけど、はい、もう僕もその30近くまで名古屋一本も出たことなかったもんですから、はい、その旅行以外はですね、はいまあ、そういった点ではもうずっと名古屋にいるもんだというふうに思ってましたし、はい、名古屋から出るっていうのはかなりの勇気は必要でしたね、はい、名古屋を出ることにした富田は東京へ進出。東京の保証協会からお金を借り無事に会社を設立。ようやく一人の起業家としてスタートラインに立った。それでその後はずっと順調に、いやいやいや、もうその頃に借りたお金っていうのが700万だったんです。結局2500万をお願いしたんですが、700万、まあ、貸してやるっていう、もういろんな借金を背負ってましたから、はい、もう会社を設立してからそのお金がなくなるまで半年持たないっていう計算だったんですね。はい、でその半年間の間にそのまあ新しいビジネスを形にしなきゃいけない、はい、まあ、当然その2年間の間そういうふうにいろいろな形で動いてたんですけど、でももうタイムリミットはあと6ヶ月というスタートだったんですね。残された期間は半年。その間に事業を立ち上げなければ会社がなくなってしまう。富田は新たに加わった3人の社員とともに営業に奔走した。その当時富田とともに営業に奔走した一人、名古屋支社の鈴木秀樹シニアマネージャーに話を聞いた。まあ、社長から最初言われたのがですね、まあ、俺の今はお金も何もないと、もうあるのはもう夢と情熱とアイデアだけだと。だから俺はこれを絶対成功させるし、この事業に俺は命を懸けているということをですね、強くおっしゃったのがすごく残ってますね。はい、まあ、まずお金がなかったですから、次の訪問先までに電車の1区間2区間も、まあ、歩くのは当たり前だったんですよ。で夏場なんかはもうそれで潮吹いちゃうんですよ、靴が。でまあ、ある時社長に歩きすぎて靴に潮吹きましたよつって自慢げに見せたんですよ。そしたら社長から、お前の靴そんなもんかと、こんなもんかと、もう俺なんて歩きすぎて靴に穴が開いちまったぞつって裏底見せられてですね、
まあ、回りましたみたいな感じでまあそんなエピソードもありましたね。まあ、日頃はカップラーメンだったんですが、社長がお祝いだっていうので、まあ、会社の近くの中華屋に行ってですね、で、まあ、味噌ラーメンをごちそうになりまして、で今日はチャーハンもつけていいぞって言われてですねで、まあ、味噌ラーメンとチャーハンをですねもうたらふく食べたんですけど、で僕が汁を残したんですよね。社長が、まあ、汁まで残すなとちゃんと味わって食えと、もう次いつ食えるか分からんぞみたいな感じですね言われた時はですね、うん、本当に嬉しかったですね。なんか貧乏話はいっぱい出てきそうですねいやいやみんな自慢話がいっぱい出てきそうな感じですね。愛のあるね、はい、皆さんでこう協力し合って、アイデアは絶対自信がある、もうディープですね、ドリームとパッションはやっぱり強かったんですね、だから続いたんですよね。そうですね、もう本当に自信だけはあったんですね。皆さんと共にいろいろなご苦労をされて、はい、そして最終的にはどういった形でスタートしていったんですか。やっとシステムができて、うん、それで初めて僕がやりたいと思ってたその無料カタログ送付サービスっていうのをスタートできたんですね、はい、こうして一つの夢が実現、そして富田の新たな夢への挑戦が始まった。では続いてのキーワードは何でしょうか。満足度ナンバーワンです。逆転の発想でピンチをチャンスに変えて成功へと導いてきたリップ株式会社のリーダー富田秀樹、次なるキーワードは満足度ナンバーワン、その真意に迫る。賢者の選択リーダーズ、本日お招きしておりますゲストはリップ株式会社代表取締役社長兼 CEO の富田秀樹さんです。よろしくお願いします、2つ目のキーワードは、はい、満足度ナンバーワンですか、はい、これどういう思いが込められているんでしょうか、はい、ビジネスの基本は満足をいかに提供できるのかっていうのが、はい、まあ、競争に勝つ、はい、まあ、非常に重要なキーになるんだなということでですね、でじゃあそれがお客さんだけの満足なのか、じゃあ一緒に働いてくれる仲間はどうなのか、はい、あの株主満足もそうですし、はい、まあ、当然自分も満足したいです、うん、まあ、そういった点ではその皆さんの満足をいかにして高めていくのかっていうのをテーマにしたいなと思ったんですね、はい、お客様のとこにカタログサービスで行ってですね、で、まあ、お客様がちょっと不満そうだったんですね、はい、で、まあ、本当はそのカタログを提供したいんじゃないのよね、はい、派遣先のお仕事の情報を提供したいなという話になったんですけど、じゃあここを満足させるのはお仕事の情報を提供することなんだっていうふうに思ったんですね、うん、その業界を、はい、そこから、まあ、だったらそのサービスを始めようと思ったのが今の働くネットの前身の、うんうん、派遣のお仕事情報サービスというサービスなんですが、そこだったんですね、まあ、いかにそのお客様にもっともっと満足してもらうために何をすればいいのかっていうのはやっぱり常に考えてます、ね、そしてちょうど時代はインターネットの時代になりました、うん、そうですね、はい、はい、まあ、ただやはりインターネットの時代といってもですね、はい、その頃インターネットユーザーっていうのは 20% もなかったんですね、はあ、人口の、はい、でちょうどそのまあ、インターネットでお仕事情報を提供し始めてたんですが、はい、80% の方は利用できないサービスだったと、うん、でそこでコンビニ端末とインターネットを融合することによって、はい、100% の方が利用できるようなサービスを提供できないかなというふうに思ったんですね、はい、働くネットの成長によりリップは2001年11月からポータルサイト最大手のヤフーと業務提携、事業はさらに大きく発展していった。そのヤフーさんのパワーはやっぱりすごくてですね、はい、で急激にやっぱりユーザーが増えて、はい、そのユーザーが増えればお客様の満足も高まって、うん、っていう、はい、もう本当にいいスパイラルになったんですね、はい、で、うん、売上も上がる、でお客さんも増える、はい、でさらにユーザーも増えるみたいな形になったんですが、はい、うん、はい、
まあ、ですからそうやってその皆さんの満足度ナンバーワンということを考えると、やっぱり当然まあそろそろ上場とか、はい、そういうこともお考えになったんですね。そうですね、当然あの投資していただいている人が満足をするっていうのは上場しかないわけですよね、はい、そういった点ではもうあの上場っていうのはもう常に意識をしてやっておりましたね、はい。2003年末、リップは会社設立時からの念願であった東証マザーズへの株式公開を控えていた。よし、もうあと3日後に、はい、上場だという時にですね、まあ、1本電話が入ったんですね、はい、でそれが、まあ、ヤフーの担当、僕の担当の方なんですが、はい、まあ、非常に言いにくいんだけど、はい、その提携の解消が決まったと言われたんです。競合他社とヤフーの新たな契約により、リップは業務提携を解消される。株式公開を控えた3日前、富田は上場を断念せざるを得なかった。でも盛り上がってたわけでしょ。そうなんですよ。でも、まあ、3日前ではもんですから、3日前ですよね。もう社員とのですね、はい、その上場パーティーみたいなものですね、はい、浮かれてですね、その豪華な船を仕切ってですね、そこで船上パーティーをやろうとかですね、そういうことを考えてですね、はいはい、でまあ、その予約もしてたんですよ、はい、でその総務の人間がですね、はい、そのパーティーどうしますかって聞きに来たんですね、はい、でお前パーティーやるわけないだろうと、はい、まあ上場もダメになったと、はい、ヤフーとの提携もなくなると、はい、まあ当然社員のモチベーションも落ちるだろうと、はい、そうすると売り上げも下がっていくと、これはまずいなと思ったんですね、うん、でこの流れを変えなきゃいけないというふうに思ってですね、どうやった流れが変わるかなと思って、うん、あそうだと、パーティーをやっぱりやろうと、うん、で、はい、でそのパーティーを、その上場パーティーは当然上場しないからできないんですから、はい、ヤフーとの卒業パーティーにしようと。はい、卒業、はい、これはもう我々卒業なんだと、はい、次のステージに上がるんだと我々は、うん、なるほど、はい、という形で、はい、やはりその社員を全員集めてですね、はい、でパーティーをやったんですね。これやはりあの、はい、最初キーワードありましたけど、ピンチはチャンスに変えなきゃいけないということだったんですね、はい、なかなかでもそういった思い切ったことはできないですけどね、富田社長はやってらっしゃいますよね、でもその、まあ、ピンチをチャンスにも変えてきたんですが、ある意味チャンスもピンチと思ってたんですね、はい、でヤフーとの提携が決まってすごい効果があった時ですね、はい、すごく危機感を抱いたんですね、はい、でこれはヤフーの力でうちは伸びてるんだと、はい、でヤフーは当然別法人ですから、はい、なくなることは十分あり得るんだと、でなくなった時はこれはやばいぞと、で営業現場を見に行ってもヤフーのアルバイト情報ですって言ってね、してたんですね、はい、でもヤフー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 ってみんな言ってるもんですから、これはまずいなと思ってですね、でその時に脱ヤフーキャンペーンをやろうというふうに思ったんですね、はい、でそのヤフーっていう言葉を使わずに売れと、はい、まあ、それもあったもんですから、そのパーティーの時にもうすでにこの、まあ、準備はしてるんだと、ヤフーとの卒業に向けてずっと動いてたんだと、はい、もう今以上のユーザーを必ず集めると、だからもうみんな自信持って売れという形で、あのみんな話したんですね、そしたらもう社員の方からですね、もうヤフーとの提携がなくなるのが楽しみですみたいな話になってですね、すごく盛り上がったんですね現場は、うん、これを機に社員の士気も高まり、その後も業績が落ちることはなかった。そして2004年5月、上場断念からわずか5ヶ月という期間でリップは念願の上場を果たした。まあ、上場されますと当然資金が集まるんですが、はいはい、それをどういうふうに活用されたわけですか。はい、あの、まあ、求人ビジネスっていうのは、はい、その IT って言いながらもある意味非常に泥臭い営業っていうのが大事なんですね、はい、やっぱり人海戦術でとにかく人の数、うん、やっぱり我々はナンバーワンを目指してたもんですから、はい、そうするとナンバーワンの企業と同等レベルの、まあ、
まず営業マンの数が必要となってくる、はい、まず人を採用したいということで、うん、どんどん人を採用してですね、はい、やっぱり人ということですね。そうですね。何に投資するかというと、はい、うん、そう思います本当に、はい、人材育成に力を入れているディップ。ディップの人材育成について話を聞いた。新卒の、採用をメインに人員の拡大をしてきておりますので、初めて社会人になる、彼らに、しっかりとその社会人ビジネスパーソンとしての、基本を学んでもらう、そして新卒採用を中心にしてきたっていうのは、白紙の状態で入ってくる新卒たちにしっかりとディップの DNA を継承してもいってもらいたいっていう狙いがありますから、スタンス教育っていうことを非常に大事にしております。加えて今年からは iPad を今全営業マンに配ってるんですけれども、その iPad を使った営業スキルの研修をもう社長が顧客役になって直接伝授していくような、そういう営業スキルアップの教育にも力を入れています。これはやっぱり社長の、人が財産だというその、経営哲学でもう本当にそれを大事にしているということの、一つの証だというふうに思います。iPad せっかくいただいてるんで、今正直、使ってるっちゃ使ってるんですけど、紙をなしで使うってやってないんですよ。やっぱりその、ネットっていうところでかなりネットはやうち紙だからって言われる人が多いエリアなんですよ。それを嫌だっていうのをその1回の訪問で、ああそうなんだ、ただ結構持ち帰らなきゃいけないことも昔は結構あったんですけど、最近はその場で、あじゃあもうやろっかみたいな、その即私の話を分かってもらえるっていうのを、その確率をもっと高めていければ、数字もそうですし、もっともっとできることが増えるんじゃないかなと思います。世の中いろんな流れがありました。企業にとっては例えば2008年、はい、リーマンショックっていうのがありました、はい、これはどういうふうに。あれは本当びっくりしましたね、リーマンの影響っていうのはここまであるのかっていうぐらいですね、実際マーケットもその3分の1以下になっちゃったんですね。そうですか。世界中が大打撃を受けたリーマンショック。日本の数多くの企業が人員削減を推し進める中、ディップは一切リストラを行わなかったという。その理由とは。やっぱりその企業の採用のお手伝いをしている、人材ビジネスをやっている、その会社がその景気が悪くなったからといって人を辞めさせるっていうのは、いかがなものかと思いますよね。入社当時から言われてたのが、社員は家族だじゃないですけども、従業員満足度ナンバーワンにしていきたいって。で、従業員が満足度が上がれば、もっと外に自分たちの商品って売っていきたくなるよねっていう話とか、やっぱりそこの意思を組んで、そのリーマンショックの時も、リストラっていうのをしないっていうところだったんで、自分たちの中ではなんかそこはちゃんと守備一貫してたんで、なんかあんまり違和感というかは、優しい会社じゃないですけども、ちゃんと言ってることは間違ってないんだなっていうところの意思はなんか感じた気がします。求人ビジネスって非常にその景気に影響されると、はい、で、いや影響されない求人ってないのかなって考えてですね、でいろいろ考えると、介護があると、はい、医療があると、はい、これはですね、やはりそのリーマンの時でもそのニーズが落ちなかったですね、はい、でじゃあ今後どうなっていくかって、どんどん伸びていく、マーケットであると、いうので、だったらじゃあそのマーケットに進出しようと、ナースで働こうっていうサービスなんですが、ナースの紹介事業を始めさせていただいたんですね、ナースで働こうというのはですね、看護師さんに向けてですね、病院の情報だったりとか、その働いている病院さんの入職者の声とかを集めて、看護師さんにより良い求人の情報を提供しているサイトになります。
看護師さんがご希望をいただいてこういうところで働きたいですっていうところでもやはり看護師さんにとってそれが一番いい選択なのかっていうのは入ってみないとわからないっていうところがあります。まあ、ただ私どもの経験だったりとか病院知識を用いましてより働きやすく長く働けるところを紹介してあげる、まあ、それが一番マッチングとして重要なことという感じでそういうサービスを行っています。やはりユーザーが何を求めているのかっていうのをですね、はい、まあ、いろいろ考えるのと、はい、まあ、あとはそのライバル企業との差別化っていうのは非常に重要なもんですから、ユーザーって何を気にしてるんだと、このお仕事ってもう決まったか決まってないかとかどのぐらい人気あるのかとかですね、すごく気にしますよね、はい、であればそのインターネットであればどれだけ応募されたのかっていうのがカウントできるものですから、はい、それをリアルタイムで表示しようと、はい、そうすればあここだったらいけるんじゃないかとかですね、そういう目安になりますよね、はい、うん、あと、まあ、今コスプレとか結構流行ってるんですけど、はいはい、やっぱどんな服を着て働くのかって結構学生の方って気にされてるもんですから、はい、そうですね、形から入るというか格好から入る人が多いです。こんな格好してみたいみたいですね、はい、そうですね、あってですね、でその制服情報が必ず見れるようにしようとかですね、はい、いうのを考えたんですね。やはり変化対応っていうのはそのベンチャーにとっては非常に重要なキーワードだと思いますし、我々のような規模の企業ですと早すぎてもダメなんですね。やはり早すぎるとそれになるまでの体力は持たないものですから、早すぎても遅すぎてもダメっていうこのタイミングっていうのは非常に重要だと思いますね。では続いてのキーワードは何でしょうか。はい、チャレンジし続けるです。顧客、取引先、社員の満足度ナンバーワンを目指して邁進するリップ株式会社のリーダー富田秀樹、次なるキーワードはチャレンジし続ける。その核心に迫る賢者の選択リーダーズ。本日お招きしておりますゲストはリップ株式会社代表取締役社長兼 CEO の富田秀樹さんです。よろしくお願いします。さて3つ目のキーワードはチャレンジし続けるということですけど、これはどういう思いが。そうですね、やはり事業って現状維持っていうのはありえないと思うんですよね、やっぱりどん、まあ、常にその競争してるわけですから、はい、それに常に勝っていかなきゃいけない、そのためにはどんどん新しいことにもチャレンジしていかなきゃいけないというふうに思ってますね。具体的にではどのようなことにチャレンジしていかれてるんですか。そうですね、まあ、やはりその環境の変化、周りの環境に対応していくっていう部分においては、はい、今補助求人の中ではどんな問題があるんだと、その中でもさらに我々のターゲットにしている非正規雇用の 人たちの、まあ、時給っていうんですかね、がなかなか上がらないっていうのがあってですね、で我々はやはりこの、まあ、時給を上げるっていうことに対して何かお手伝いをできないものなのか、我々がこの時給だと採用は難しいですと、はい、時給を上げてくださいというのは非常に効くんですね。採用コンサルタントでも我々ありますので、やはりそのいかにその人を効率よく採用するかっていう部分においては、やはり時給を上げるっていうのは非常に効きますよっていうことを訴えかけていくことによって全体的な時給を上げていってですね、実際に我々のサイトと他社のサイトのその時給のアップ率っていうのは全然違うんですね。でその時給を上げてくれたその企業に関してはここは時給を上げましたっていうレーザーサラリーマークっていうのをつけてですね、はい、でまあその時給を上げてる企業だって分かりやすく表示してるんですね。そうですね、まあ、それとこれからは高齢社会ですよね、はい、これへの取り組みはどういうふうに考えてらっしゃいますか。はい、まあ本当に今いろんな、まあ、求人の部分の問題があって、はい、やはりそのシルバー層の活用とかですね、主婦層やなんかもう一度引退された方のまあパートとしての活用とかですね、まああとは外国人 の、 まああの労働者っていうのも今あの重要な問題になっておりますし、まあそういった中ではそれぞれに対応したその
まあ、専門サイトをどんどん今立ち上げているところなんですけど、はい、まあ、DIP ということですけど、はい、この DREAM ということで言いますと、はい、どういう夢を持っていらっしゃいますか。そうですね、やはりその企業の存続が難しい中ですね、はい、30年50年100年とですね、はい、存在してさらに成長し続けてですね、はい、多くの方々にやはり影響を与えるような、それも本当に社会を改善できるような、うん、そんな存在になれるような、うん、そんな企業になっていきたいというふうに思っています。そうですか、はい、今日はどうもありがとうございました。ありがとうございました。皆さんのこれからの人生にいろんないいこともあれば悪いこともあるかもしれません。ピンチに出会った時にこっから見たらピンチかもしれないですけど、もしかしたらこっちから見たら、もしくはこっちから見たら、それがチャンスに変わることってよくあるんですね。僕もそれをたくさん経験してきました。皆さんもぜひいろんなことがあってそれがピンチだと思っても、それはチャンスになる可能性があることなんだと思って、それをぜひね、チャンスに変えていってください。皆さんのご健闘を祈ってます。頑張ってください。